あっちもいる。あ、このメモ。俺がデモでしょ。この先のトラックね、ライオンがいる。なんでも早いよ。ちょっとほらすぐそこにいるから。あと。はい、行くよ。2年生もう行っちゃったよ。He's just hungry. 痛いけど食べたいけど。確かにね。